皆さんこんばんは、MK です。本日からスプラトゥーン2ヒーローモードを実況していきたいと思います。まずは主人公の設定ですね。ガールかボーイがあるんですが、まあガールでしょう。次は肌の色を選ぶんだ。これぐらいでいいんじゃないですか。目の色を選ぼう。うわこれは迷うぞ。青あたりがかっこいいと思うんですが、紫もいいな。いや青でいこうか。今回は青にしますが、ヘアスタイルはどれにする。長い髪はワンであったので今回はショートカットにしましょうか。最後にボトムスを選ぼう。まあスカートが一番可愛いんじゃないかな。この設定で OK。 まあ後からでも変更できるんでね。そう、ついこの間までスプラトゥーン1のヒーローモードを実況していたんですが、感覚が結構違うんですよ、1と2って。だからちょっとね、いきなり合わせられるかわからないんですが、任天堂プレゼンツスプラトゥーン2やっていきましょう。これめちゃくちゃ面白いから、本当にやったことある方ならわかると思うんですが、君も生かしたやつになりたいか。だったらバトルで読めない全然読めなかったよ、しょっぱなから。早いわ。風船を狙うんだ。はい。この向きが基本の向きだ。 Y を押せばいつでもこの向き。ZR で撃て。ほい。まあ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 、ボタン配置とかはあんまり変わらないんですよね。ジャンプボタンがちょっと違うぐらいなんですが、はい、L で移動だ。移動して撃っていきましょう。Wii U ゲームパッドから今プロコントローラーに変えたので、めちゃくちゃやりやすい。軽いコントローラーが、 Wii U ゲームパッドがすごい重いんですよ。重いっていうかでかいんですよね。左右を見渡そう。まあまあまあ、それぐらいは分かってますよ。はい、ここも撃ってどんどん風船を追いかけていきましょう。なんかおしゃれだな。工事中なの？なんかそこにクラゲなのかな。クラゲがヘルメットをかぶっていますが、はい、カメラ正面はいつでも Y でリセットだ。わかりました。はい、でこの辺も泳ぎながら進んでいく。 ZL でイカになる。インクの中を泳げるぞ。泳ぎながら風船を追いかけていきましょう。このチュートリガルが終わればヒーローモードなんですが、はい、インクを塗れば床も壁もスイスイ泳げる。インクもぐんぐん回復だ。このインク回復が結構大事ですからね。 B でジャンプ、そうこれが違うんですよ。 X でジャンプだったんですよね、 Wii U の頃は。ZL イカは金網を抜けられるぞ。じゃあここはジャンプして抜けていきましょう。 OK。 いや、やっぱりね、このピンクと緑がスプラトゥーン2カラーなんですよ。今ちょうどスプラトゥーン2のプロコントローラーでやっているので気分はすごい乗っているんですが、ボムを投げる。あ、ボムね。はい、じゃあここはボムを投げてやっていきましょう。上に乗っけて爆発させる。 OK。 おお、三角コーンが思いっきり飛んできましたが、インク、あー、ここは塗れないんだな。こういう、なんだろう、ブルーシートとかツルツルの壁は塗れないので、その辺は気をつけながらやっていきましょう。坂を塗ればもうすぐハイカラスクエアだ。はい、登っていきますよ。なんだ、飛行機がいる。これでウォーミングアップはバッチリ。イカでスーパージャンプしていきましょう。いきますよ。そう、今回はね、ハイカラシティじゃなくてハイカラスクエアなんですよ。ハイカラシティが流行の中心だったんですが、2年経ってハイカラスクエアが流行の中心になったんですよね。よーし、じゃあここを中心に今回はストーリーモードやっていきましょう。ロードが若干長いんですが大丈夫ですか？そう、これは今サブロムでやってるんで初めて起動するんですよね。お、活かした奴らがたくさんいますよ。アフロがいましたけど、お、タコめっちゃ可愛い。あ、そっか、これオクトエキスパンションダウンロードした後だからタコもいるんだ。タコってオクトエキスパンションクリアしないと使えないんですよね。はい、そしたらハイカラスクエアに到着しました。ダンボールが目の前にありますが、おお。そう、この最初のタイトル画面はストーリー始める前しか見れないんでね。はい、そしてハイカラニュースになったんだっけか。塩辛ニュースだったのが変わったんですよね。こんちゃん、ハイカラニュースの時間だよ。今日もハイカラスクエアの片隅からテンタクルズがお届けします。今回のこのユニットっていうかアイドルは塩辛ーズからテンタクルズになったんですよね。はい、姫と飯田さんこんにちは。あ、臨時ニュースだって。飯田、読んで読んで。はい、臨時ニュースなんでしょうか。お、またか。オーデンチナマズが謎の失踪。それやばいやつじゃん。つうか前もどっか行ってたし。そう、2年前もね、どっか行って私、主人公3号が助け出したんですが、またいなくなってしまったと。お、今度は、スーパーアイドルのあおりちゃんも行方不明。マジそれ超やばくね。いいだ、なんとかしないよ。できませんよ。なんだよ、しけてんな。まあしばらくしたらどっちもなんとかなるっしょ。いいんですか、そんなんで。まあこれをね、私が解決してあげるというのがヒーローモードなんですが、新コーナー始めんぞ。第1回ハイカラスクエアファッションニュース。急に台本にないコーナー始めちゃって大丈夫なんですか。台本通りにはやらないんですね。このコーナーは街で見かけた活かしている奴らから最新の流行を切り取って紹介していくかな。もう勝手に進行して、でも面白そうですね。だろう、そんじゃ記念すべき第1回のファッションニュースはこれだ。おお、最近街中にカーリーなヘアスタイルの奴らが増えてきたんだよな。そうなんですね。
そう、イーダもね、ほら見た目でわかると思うんですが、イーダもタコなんですよ。だからこのことはわかっているんですが、増えてきてるっつうことはこれからブームになっていく可能性が大ってことだけど、このカーリーなヘアスタイル、いつもどっかで見ている気がするんだよな。先輩先輩、コーナーの時間がギリギリみたいです。なんとか流したみたいですが、そうなのか。そんじゃ全国のちびっこ諸君要チェックだぞ。ところで先輩、第2回はいつなんですか。うん、なんかもう満足したから今回でコーナーは終了だな。1回しかないんですね。あ、時間だ。じゃあ今日もみんな頑張、塗りたくるテンタクル。そう、これがね、前回のあの以下よろしくみたいなやつなんで合言葉というかね。はい、そしたらようこそハイカラスクエアへ。ここは今一番生かしたやつらが集まる大通りだ。はい、なんですか、ロビーの説明でしょうか。目の前にそびえ立つのがデカタワー、ハイカラスクエア名物の超高層ビルだ。デカタワーの1階にはバトルに参加するためのロビーがある。はい、わかりました。こっち側は、こちら辺はエスカベースと呼ばれる生かしたお店が並んでいるエリアだ。バトルで活躍するための生かした武器やギアはここで揃えよう。ただショップの店員は生かしていないやつを全く相手にしないから気をつけろ。確かランクちょっと上げないとダメなんですよねこれ。奥にも謎の建物があるが、何やら怪しいバイトを紹介されるって噂だ。美味しい話には裏がある。いろいろ気をつけろ。サーモンランの受付ですよね、こっち側が。こっちにあるのがイカッチャと呼ばれる総合アミューズメント施設だ。近くにいる友達とバトルで協力でワイワイ遊ぶことができるぞ。行かなきゃ損ちゃ。あ、ちょっとダジャレを含めてきたんですが、じゃあ次は、はい、なんだあの人は。あれはどっかで見たことあるような。いや、こんなところに立っているわけないよな。うん、服も違うし見間違いだなきっと。まあわかりますよね、ここまで見れば。むむ、奥の方から何か聞こえてくるぞ。怪しい、怪しすぎるな。とりあえず見なかったことにしよう。こっちはオクトエキスパンションの入り口なんですが、改めて早速バトルに参加してみよう。まあ今回はヒーローモードの実況なのでロビーには向かわないんですが、よーし、じゃあ行きますよ。お、見たことある人がいますね。中に潜っちゃった。よーし、じゃあ行きましょう。ヒーローモード始まりですよ。いやー、ほんと久しぶりにやる。ヒーローモード自体はほんと発売当時にクリアして以降やってないんで、3年ぶりぐらい。そうだね、3年ぶりぐらい経っちゃいますよね、もう。はい、出てきました。ここが今回の舞台だ。周りすごい電柱折れまくってますけど大丈夫ですか？見たことある後ろ姿ですけど、まあね。スプラトゥーン1の実況を見てくださった方ならわかると思います。ホタル、タコが来とる。おー、振り向き美人、めっちゃ可愛い。和服超似合うじゃん。こんちゃ、やっぱ来てくれたね。君のことを街で見かけた時から他の人とは違う目してると思ってたんよ。あ、めんごめんご、私はホタル。そう、皆さんご存知、有名アイドル、塩カラーズのホタルです。まあわかるよね。皆さんご存知なんですが、あれ、主人公の人は？え、知らない？マジで？めっちゃスーパーアイドルなんですけど。ああ、そう、まあいいや。ちょっと助けてもらいたいことがあって、君みたいな子を待ってたんよね。ハイカラスクエアのエネルギー源オーデンチナマズが消えた事件知ってる？あれ実はタコ軍団オクタリアンの仕業なんよ。なんでそんなこと知ってるかって、私表の顔はアイドルだけど、その正体はニック機オクタリアンから世界を守るニューカラストンビ部隊2号なんよ。そう、この設定も1の実況を見てくださった方ならわかると思うんですが、1号がアオリちゃんで、2号がホタルちゃんで、3号が前作の主人公なんですよね。てなわけでここでオクタリアンを見張ってたんだけど、ちょっと一人じゃ手に負えなくなってきて、ナマズくんもだけどアオリちゃんもおらんくなるし、あ、こっちの話。というわけでお願い、私に協力してあいつらからオーデンチナマズ取り返して。わかりましたよ。あ、この無言はもしかしてあれじゃないですか、黙ってるってことはイエスってことやんね。これ前回当たり目司令が言っていたんですが、よし、今日から君をニューカラストンビ部隊隊員4号に任命します。特製のヒーロースーツを用意しといたよ、かっけー。このね、1のその1のヒーロースーツもかっこいいんだけど、2のヒーロースーツもめっちゃかっこいいよね。サイズもぴったり、アオリちゃんのお下がりだけど。ほんじゃレッツゴー、以下よろしく。ちなみにオクタリアン基地の入り口は透明だから、インクを塗って見つけてね。よーし、じゃあ1つ目ステージやっていきましょうか。トリマ、怪しい場所を見つけたら攻撃してみて。わかりました。ほら、このね、ヒーローシューターのデザインが違うんですよ、2は。こっちもなんかスタイリッシュでかっこいいですよね。ボス夜間も見えていますが、まずは一番最初のステージ探していきましょう。あそこか？あれ違う？なんか一番最初から違うところをやってもしょうがないんですが、どうせだったら1からやりたいよ。あ、2だこれ。なんで1をやりたいんだけど、1どこ？もうちょっと近くにあったんでしょうか。こっち側に来まして、1はどこですか？この辺？あれ？まさかの2を先に見つけてしまった MK さんなんですが、これか。
ちょっと分かりにくいね。はい、じゃあここをポンポン打っていって、いやシューター遅っそ。1番オクタリアン再び取り戻せ電池ナマズやっていきましょう。いやなんか楽しみというかすごい楽しい。スプラトゥーン2のヒーローモードめっちゃやりたかったんですよ。そう、スプラトゥーン1の実況を概要欄に貼っておくのでぜひそちらから見てほしいんですが、ZL でイカになってインクの中を泳げる様子ですね。いや2の BGM もまたいいんだ本当に。違う色のインクは塗り替えして、はい塗り替えして進んでいきましょう。シューターの速度がさ、あのマックス上げた1で慣れちゃってるからすごい遅く感じるな。周囲を見渡して、お ZL で隠れてインク回復ね。はい2のオクタリアンいましたよ、撃っていきましょう。 K、 おイカリングだ。あ、イカフライっていうのね。まあ確かに上げてるね。はい、じゃあイカフライをくぐっていくらゲットしていきましょう。壁がないな。ZL で隠れてゆっくり近づこうか。じゃあゆっくり近づいて後ろから撃っていこう。 K、 ジャンプポイント発見。待てよ、大丈夫かこれ。今回もね収集要素があるんですよ。もしかして逃した？一旦戻ってみよう。こっち側撃ちまして、で収集要素が2つあるんですよね。あの前作もあったミステリーファイルってものと、今回イリコリウムだったかな、煮干しみたいなのがあって、それも集めていかないといけないんですが、おお待って、それくぐりたかったんだけど。はい、そしたらここも割りつつミステリーファイルとかも探していきましょう。ホタルちゃんのあれが、おうわーだった嬉しいですね。傾けて左右を見渡す、やばい、待って、アーマーが剥がれた。アーマーというかもう一番最初のが剥がれてしまったので、次食らってしまうとゲームオーバーなんですが、 OK 回復。そう、1回まではやられてもいいんですよ。で2回連続でやられちゃうとダメというルールなので、そこは気をつけてやっていきましょう。あれ割りたかったね。いいねからのジャンプポイント、あれはあれいらないの、あいらないんですね。よーし、じゃあジャンプしていきましょう。何も見つかってないぞ、収集要素大丈夫。一番最初から収集要素を逃すわけにはいかないんですが、ボム風船割ってドンね。はい、割ってドン、おっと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 、ただドアだ、鍵探そう。鍵どこ、鍵は、あ待って、こっち側怪しくない、なんかこの倉庫みたいなところに何かありそうなんですが、はいこの奥を打っていきましょう。お前がいるんかい、びっくりした。この上は、あーまたここもオクタリアンですね。奥の方が怪しい、おっと待て待て待て、危ないってば。ここなんか怪しくないか。はい、ここ連続で打っていきまして、中に何かありそう、鍵か。できれば鍵じゃない方が良かったな。待てよ待てよ、あっち側か、あっち側もあるみたいなんで、そこのドアを開ける前にこっちも進んでいきましょう。はい、ボム風船を割っていこう。 K、 おどどどどどど、オクタリアンが大量。こっちは外れだったんですね。え、なんもないぞ、大丈夫、なんかもうそろそろステージが終わっちゃいそうなんですけど。はい、とりあえずこれでジャンプポイントで進んで、大丈夫か、逃してないか。やだだだ、アーマー、オッケーオッケー、アーマーゲットしました。今回のヘルメット若干デザインが違いますね、ワンの頃とは。はい、そしたらこの辺も全員撃って倒していく。待て、うわだだ、アーマーが剥がれた、マジか。これはこういうさ、割りにくい木箱が2から追加されているんですが、いくらだ、いくら缶ゲットしました、やった。何個入ってるんだろう、いくら缶って。え、あ大丈夫か、あそこ生き逃したと思ったんですが違いました。お見事、ありがとう。お、頭だ、いるね、めっちゃいるじゃん。撃ちながら下がって、これぞ危ないってば。ふう、危ない危ない、チェックポイント。え待って、本当に大丈夫、なんか、はい、ここはボムを投げて相手を倒していく、嘘でしょ。はい、ボムで油断したところをじゃあ撃っていきましょう。え本当に、待って待って待って、初っ端から収集要素を逃すことはしたくないんだが、この上怪しくないか。あった、絶対これ何から、はいこれですね、イリコリウム。あとはミステリーファイルだけか。ミステリーファイルの方が難易度高そうだな。待て待て待て、このイリコリウムって確かね、あれですよ、あの武器とかを強化するときに使うんですが、リングをくぐりたかった。こういう、あ待って、あったあったあった、あれじゃないか、オッケー、あったあったけど落ちてしまいました。まあまあまあ、でも発見できたんでよしとしましょう。はい、そしたらイカリング、ん、なんて言うんだっけイカフライ、イカフライをくぐって、落ちないように足元注意、足元注意で進んではいくんですが、絶対その下だ、 OK。 はい、ここでミステリーファイルもゲットしました。そしたら内側から登っていきましょう。これは、え、なんだなんだなんだ、こっち側が正規ルートでしょうか。正規ルートが分からなくなってしまったんですが、はい、ボムで牽制して撃っていく、 OK。壁の向こうは注意だな、待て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 、壁の向こうを注意しながら進んでいきましょう。今のも待て待て待て、ボム風船がもう一回復活すればそれで倒せると思うんですが、どうでしょうか。お、あ、ボム風船ってガード壊せんの、今知った。1からそうだったっけ、2からの仕様ですか、ちょっと覚えていないんですが。はい、そしたらここアーマーと、お、マルチミサイル、そうこれがスプラトゥーン2から追加された、スペシャルなんですが、はい、マルチミサイルで倒していく、うまい。
いやこれめっちゃ気持ちいいよね。こっち側はあれ、あ、とりあえずなんだ、あ、またマルチミサイルだ。はい、マルチミサイルでこいつら全員撃っていきましょう。いくよ、全員入れたいな。できるだけ多く入れて倒したいんですが、どっからだったら狙える感じ。あー、全員は入んないな。よし、じゃあこの辺で撃ってしまいましょう。よりによって結構少なめに当たったと思うんですが、オッケーオッケーオッケー。これで相手が混乱してる間に倒していく。待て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 、オッケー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 。はい、そしたら鍵3つゲット。こんなゲットすることある？待って、こっち側にも何かありそうだ。オッケー、イクラ缶、イクラとイリコリウム大事ですからね。これがないと武器が強化できないので、はい、そしたらボムを投げてゴールしていく。オッケー、はい、これでステージ1オクタリアン再び取り戻せ電池ナマズクリアしました。いや、なんかこのクリア BGM というかクリア SE というか、これも2仕様になってていいですね。このクリアした時の格好も可愛いんですが、はい、そしたら今回のミステリーファイル読んでいきましょう。先日のちびっこ民謡選手権にて、ある少女の歌の途中謎の衝撃波が発生し、設備が壊れる事故がありました。幸い怪我人はいなかったということです。完全に見た目が姫ちゃんなんですが、そう、姫ちゃんってあのメガホンレーザーとかで敵を攻撃したりとか、歌声でこう敵にダメージを与えることができるんですよね。そしたらもういいのか。ご苦労さん、この調子で電池ナマズ集めよう。わかりました。さっき2番のステージは見つけているので、こっち側に進んで、じゃあ次回ですね。こっからは次回は2番タコリゾートへようこそ。登ってあげて夏の風からやっていきましょう。ということで今回の実況はここまでです。チャンネル登録がまだの方、ぜひぜひお願いします。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。